モテない凡人諸君、L です。R です。このチャンネルはあるあるシーンで使えるモテるフレーズを提案するチャンネルです。前半は実用的なフレーズ、後半は上級者向けにかなりひねりを利かせたフレーズを用意してます。凡人諸君はよく聞くように。それでは今回のシーンはこちら。会った時に、今日ちょっと違うんだけどわかると聞かれたシーン。これはよくあるなぁ。でもね、そもそもモテるやつは聞かれる前に些細な変化に気づける男なんよ。仮に気づけなくても、スパンが空いてたら、会ってないうちに可愛くなったねって、こちら側から言うのが鉄板だよな。そうそう。でも、今回は気づけず、女の子から聞かれてしまった時の返しとしますぜ。これ、凡の回答はこちら。今日ちょっと違うんだけど、わかる？髪の毛かな。どうってい。もう最低。適当に当てに行ってるだけって感じで、女心、ガールズハートを分かってない。超実用的な回答はこちら。今日ちょっと違うんだけどわかる？さっきから雰囲気変わったと思ってたんだよね。なんか、また可愛くなったね。色男。素晴らしい。どこがいいかわかるように解説してあげよう。まず理解してほしいのは、この質問の本質は、可愛くなったと言ってほしいということだ。なので、必ず可愛いという言葉を使うこと。そして、このフレーズのいいポイントは、どこかは指摘できなくても変化には気づいていたことをアピールできることだ。だから今回の回答が超鉄板となる。ではここからは上級者向けのひねった回答。笑いに振りたい上級の本は使ってみてや。今日ちょっと違うんだけど、わかる？唇にヒアルロン酸。色男。ふざけんなよ。やってねえよってなるけど、笑いそう。でも、やってないのにいい唇なのかなってちょっと思うかもしれない。もう一つ紹介しておきます。今日ちょっと違うんだけどわかる？はは、すぐわかったさ。見つけたんだろ。夢。色男。もうアルコ&ピースの平子さんじゃん。ずいぶんかっけんだよな。臭すぎて笑うな、これは。基礎を学んだ人は、こういうのもたまに使ってみるのも丸。予習復習するように。チャンネル登録よろしく。よろしく。